そうだね、遠くのことであんまりよく知りませんけれども、まだ習ってません。あ、そう、アイドル、あ、わかんないです、アイドル。ちょっとわかんないですね。全然知らない。はい、ちょっとわかんないですね。わからないです。北海道に関連してることぐらいです。北海道の原住民だということぐらいしかすぐには出てこないですね。うん、アイヌのことはあんまり詳しくはないです。昔の原住民じゃ、日本の原住民じゃ、先住民族だと思います。日本人以外にもともといた方だと思ってます。日本 の、 あの北の方の原住民の方っていうことで、はい、あの北海道にあの住んでらっしゃる方で、もともとは蝦夷と言われた東北地方から北海道にかけて住んで見えた人たち、イランからって。The original meaning of the word Ainu is humans, man and father. The Ainu are an ethnic minority group of Japan.Characterized by a distinctive cultural heritage that includes language, tradition, religion, and a social identity. Even though the DNA testing for Ainu ancestry yields mixed results, a full-blooded Ainu is distinguished from Japanese by their physical traits, such as facial features and hair texture. This makes them a racial group. The Ainu.Traditionally lived in Hokkaido and northern part of Honshu, Japan. They also lived in Sakhalin and the Kuril Islands that are now part of Russia. The Ainu called their homeland Ainu Mushir. The estimated number of the Ainu population is about 24,000 in Hokkaido. The Ainu are not a monolithic group,And there are regional differences among them in regard to their dialect, customs and manners, and social problems. Hi, my name is Dr. Kinko Ito, and I'm a professor of sociology at the University of Arkansas at Little Rock. I was on my sabbatical during the spring semester in 2011.During that time, I did research on the Ainu, the indigenous people of Japan, by visiting Ainu centers and museums in Hokkaido. I also had a chance to visit a town located in the southwestern part of Hokkaido, where there are Ainu communities. A museum staff member kindly introduced me to Mr. Kazunobu Kawanano, an Ainu elder.Mr. Kawanano and his wife even invited me to stay at their home during my visit. They became very good friends and introduced me to the Ainu culture. In 2012, I obtained a faculty summer scholarship and went back to the community to do field research.I stayed with Ainu families and interviewed more than 30 Ainu and non-Ainu people. At the end of my research, Mr. Kawanano said to me, I really appreciate your telling our story in your research. I am an old man now. It would be very nice if you could make a movie about us. Thus, I started this documentary film project in 2014.The primary purpose of my journey to Hokkaido, Japan, was to make an ethnographic record of the Ainu people. I am a sociologist, not a videographer. I use my $99 digital camera, which I purchased on sale at Kmart. It is small and inconspicuous. I thought it very important that I let the Ainu elders tell their stories in their own words. During the interviews, It was very informal.
The Aino elders had all met me before. I simply set up a camera and talked with them as if the camera was not there. It was only me and the speakers present, no film crew at all. Recording the images and words of the Ainu is why I went to Hokkaido. In that regard, I think my journey was successful. Motoko, along with two men in her neighborhood, is playing gateball, which is very popular among the elderly Japanese. Motoko Kawanano was born in 1940. She used to babysit her two sisters and started working when she was in the fifth grade. Local farmers who grew corn, oats, buckwheat, and red beans hired women and children as laborers in those days. Motoko's job was weeding and harvesting. Motoko worked hard because she knew that her wages made her parents happy. Motoko told me, "My family was very poor. When I learned that Kazunomi's family grew rice, I thought, I'll never go hungry again if I marry him." And I got married. Motoko and her husband have six children. Motoko made money working as an assistant at archaeological site in town and went to training school to learn wood carving. She makes Ainu kimonos for ceremonies now. All her works entail traditional Ainu designs. Motoko's husband, Mr. Kazunobu Kawanano, introduced me to many of the Ainu people I know today. Motoko-san とはどうやってお知り合いになったんですか？全然知らんかったもの。60年前の話だからな。ええ。覚えてないですか？覚えてない。初めて会ったって同じ村だから、うん、何も顔はお互いに見知りだからよ、うん、ただ結婚するかしねえかは別としてその頃はな、うんうんうん、じゃあずっと幼い頃からずっと知り合いだったんですか？そうだな、ね、ただ年の差はぐっとあるけども、うん、7つも土地違うから7つ。へえ。若い頃からなぜか女にモテるタイプだったんだわ。え、カズオさんが？はっきり言えば。だから、はい、本当に、どうしたらいいか迷ったりしたもん。カズオさんプレイボーイだったんですか、今風で言うと。やっぱりこいつがいいなってことで。元子さんやっぱり若いし。お互いにうん、ほら苦労人同士でさ。でこれも親なしで苦労した、俺も親なしで苦労した立場だから、かえってそういうね、同志が一つになるとお互いに理解し合える、うん、という考えもあったし、まあほとんど大体意味もわからないで若い時って結婚するっしょ。ねえ、そんなに何か金まで理由がついてなんか考えて結婚する人っていないと思うよ。うん、Mr. Kawanano first took me to the house of his friend Tomeji, called Tome-san by his friends, in 2012. It is my second time meeting Tome-san today. He's 79 years old and married with three daughters.造園業なんかやったのは27、28、もう30近かったんでねえかね、うん、その前はあの山をって木こり、うん、ね、その仕事もやったし、うん、馬で馬車を山で木出すそういう仕事もしたし、うんうん、その一番最初は農家の奉公ってね、そういうところへも3年行った、うん、だから農坊さんのとこは2年行った、うん、松井さんのとこさは1年行った、3年農家の奉公もやってる。で、奉公はどういうことするんですか？春4月の中頃から11月いっぱいぐらい
やったもんだな、まあ、季節労務者みたいなもんだね。でその後は今度病、木こり、木切りだ、うん、そういう仕事に、大きなのこぎりで切るんですか。そうそうそう。Tome-san comes from a very poor family, but he has always worked very hard. He wanted to be financially independent and started his landscape gardening business about 50 years ago. Mr. Kawanano says Tome-san is the richest man in town, and maybe he's one of the richest in Hokkaido. そしたらね、その人の姉、あ、いや、兄貴だ。兄貴だった人が、広瀬さんのところに来てた、留一一郎長がいたんだ。うん、だその人がね、生まれたのが、あれ、昔の腕抜き。うん、あれさ、入るくらい細い子供だった。腕抜き？うん。それに入るくらい細かったもんなんだと。そしたらね、昔のそういう伝説っていうか、そういうあれでね、苗字を取り替えれば丈夫に育つかもしらんからということでね、兄さんの苗字とその留一一郎氏の苗字取り替えたもんなんだ。え、それはアイヌ、ただそれだけのこと。え、アイヌの伝統なんですか、その。そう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 。へー。そして、うん、たら元気に育って、たったそれだけのことで帰るのになってるの。Mr. Kawanano introduced me to his friend, Mrs. Sachiko Kibata, in 2011. Mrs. Kibata was born in 1930. Her father, Takejiro, was born in Hokkaido and engaged in farming and worked in the mountains. Her mother, Teo's family, was from Akita. She delivered telegraphs in town and in the mountains.Sachiko lived with her parents and her grandmother in a house with a thatched roof. Her grandmother spoke Ainu at home, but she died when Sachiko was six. Mrs. Kibata became an Ainu language instructor in 2000. いやいらっけれー。いやいらっけれー。おいねは。おなくぬわれころかと竹次郎、うぬくぬわれころかと手よねは、くれころかと木端幸子、落ちねるねまとくねころか、くにねねは、たなんとったピリカメノコエックス、オリバクトラのアイヌイタカにエチ、エランカラプテナ。た時があったので、はい、うちの親はアイヌ語使ってない。全然、私の育ってる間はアイヌ差別受ける関係もあって、うんうん、まあ、特に俺育ったおさちないっていうとこは差別のすごいとこだったもんだから、もう今からそのお前らはアイヌ語なんか覚えなくてもいいっつって、俺らの前に母親は喋らないけども、ばあさんでとかじいさんが周りにいるわけさ、はい、その人らはもうアイヌ語で会話してるわけだ、常にね、はい、日本語なんかあんま使わないから。そりゃおばあさんたちはアイヌ語も喋ったり踊りもしたり、はい、いろいろそういうのは見てるけれど、はい、うちの家ではアイヌ語は絶対、うん、アイヌ語は覚える必要もないとか、うん、あ、そう、お両親に言われたんですか。うん、そういう感じで育って、はい、うん。Mr. Nabesawa is the president of the Ainu Culture Preservation Association of Biratori. He's also an advisor for ethnic culture and lectures to tourists and students alikeOn a regular basis. He introduces his family, the history and traditions of the Ainu, and the Ainu lifestyle. This is not my Panaunga, no. Sijiri Muka Pitras, no. Orwa no. Sunko Tukunku, no.
お茶はこれね、遥かの後の時代だからお茶という言葉にないさ。じゃあ日本語でお茶ですか？お茶だ。じゃあ携帯電話はアイヌ語でどう言うんですか？ないないね、これもない。そんなのはないさ。コンピューターはアイヌ語でなんて言うんですか？コンピューターもない。この中の中がコンピューターだな。自然の中です。ね。それで私が学校から帰ったら遊びに来てね、その比叡とか稲切りをね、祖母と一緒になってやったものだ。それを思い出して言ったらさ、調査室の人々がさ、なんとか鍋沢さんそれ再現してくださいということでこうなったの。これ作って作物書いてあるじゃん。うん。自然の中だからね。でただあのもう2歳とか7歳になったらさ、ものハイハイして物心ついたらね、もうよっぴてその父いかじたちが昔があったりするでしょ。子供だからまだ分からんけど、2歳3歳だと全く同じことを言ってるんでないなっちゅうことって、それが興味の始まり。それでなんか聞いたら、あの祖母に聞いたらさ、あの面倒い顔もしないでちゃんと教えてくれたと、こういうことがきっかけでございました。おばあさんとはいくつまで一緒にいらしたんですか？私が満18歳まで生きてくれたもんだし、しかもね、今から60年も、60何年前に亡くなってるおばあちゃんだけども、やっぱりあの時代として珍しい生意気だったの。85歳も生きたんだ、あの頃。小さい頃にあの孫ばあさんとかじいさんの話されてたことはまだ記憶に残ってますか？耳に。誰？私？私は残ってるよ。それでそのやつあれしたら、茅野先生がね、この人はアイヌ語は下手だよってそう言ったの。だから私はね、アイヌ語ね、もちろんそうだよね、喋らないで初めて喋るもの上手に喋れるわけがないの、はっきりしてんだよね。だからさ、今度最後になったらね、パエ特賞、あなたは頭がいいねっていう賞をくださった。でも本当にね、私が先生になって、はい、そしてみんなで、はい、そのね、語り部の論文化祭なんか札幌出たり、はい、みんなね、三優秀賞取ったり、この人も優秀賞2回取って、はい、豊田さんも優秀賞2回いただいて、はい、本当に私はみんながこんなに勉強しているんだと思ってね、して、私もね、アイヌ語教室に行ったら自分だけで喋ると、はい、間違うとこがあるのね、やっぱり頭に入ってても、はい、こうコピーしたものをみんな見て勉強してんのに、わじだけでたらめ言えないから私もコピーしたのをお借りして一緒に勉強する。ああ、そうですか。だからもう本当にね、楽しいですよ。生徒さんは何人ぐらいいらっしゃるんですか？やっぱり人数としては50人ぐらいいるよね。いつも、ま、参加する人は25、6人だ。年はどれくらいなんですか？年、小学生とか中学生とか。いや、それは別だもん。大人の部だから。あ、大人の部。子供の部は子供の部であるから、はい、はい。
練習はお家でなさるんですか？教室でも。いや、したことない。教室だけ。その教室だけ。うん、前はね、車の中でもね、はい、運転してる頃は車の中でもしてるんだよって言ってたけどね、家ではあんまりしてないみたい。うん、でね、そういうことは子供の頃からついついてこう歩いたり、うん、僕こうポンと物をはたいてみたらこうやったりするからね、うん、初段ぐらいの腕前はちゃんとついてる。みんな子供の頃そういうのやったあれがね、うん、あるのさ、うん、だからアイヌの人には切れる刀は預けないの。危ないよね。うん、ほんと、いや嘘でねえんだよそれは。昔は切れる刀もちゃんとあのこういうやつに入れてあれして預けていたんだけども、うん、もたもたしたらぷったん切られるから切れない刀を預けたもんなんだ。うん、だからそういうの考えてみたらね、うん、いやすごいなと思うんだわ、うん、みんな強かったのかなそういう。うん、そうさ、もう、うん、本当に自然に身につくはずださな、こう蜂でもパンとやることもあるんだから、うん、あのスズメバチなんかね、うん、だから僕持ってこう歩いたりさ、うん、俺なんか親父魚取りに行ってるとこへあの、うん、米とか、うん、米ってまあ冷えだわな、うん、冷えとか焼酎とか持ってね行くんだ、うん、で裸足で行ったのよ、そしたらね蛇踏んだんだな、いやー今でもあの感触忘れないんだけどもね本当に今考えたら3メーターも飛び上がったんだねばかと思うくらいね、こう坂降りて行ってる時にね、うん、細道あるんだ、ずっとあったもんなんだ、あの古いあの神社のとこであったからね、だから裸足で歩くんだから、うん、だって 夜だって歩くんだよ、それで親父こう網あるするとこ裸足で、うん、あれで3年生4年生か5年生くらいの時だべな、うん、だからね面白いんだ、いろいろ考えて。どんな感触でしたか蛇は。どうなんちゅうか、もうとにかくびっくりする裸足で動くから、おそらくこのくらいの蛇だと思うんだよな。ふわっとする、ふわっていうかね、うん、まずびっくりするもんだ。蛇もびっくりしたんじゃないですか。いや、びっくりしたべ、蛇だって。蛇もびっくりしたべ。真ん中あたり踏んだかどうか知らんけどもね。友として何も言えない。どう思ってらっしゃるんです。自分は、なんていうのかな、よりアイヌの方なのか、にあのシサムの方なのかって、どういうふうにいつも思って暮らしてらしたんですか。別にそんなこと考えたことないよ。本当、うん、ないけど、うん、さて言われれば、うん、私の孫ばあさんはシズナイの人なんだって、うん、でアイヌなんだ、はい、アイヌの娘なんだと、はい、だけど孫じいちゃんはシサムで、うん、あの内地から来た人だから、本州から来た人だから、うん、でお母さんは日本人の人からアイヌの人にもらわれたんですか、うんうん、じゃあお母さんは日本人の顔してるけれどもアイヌの、あのお宅で育てられたってこと、うんうん、昔はそういう人がいっぱいいたんだって。へえ。あの二部店で、うん、うちの母ちゃんがもらわれてきてからもね、うん、周りでそういうね、うん、シャモの人から
女の子をもらって育てた人がいっぱいいるんだってさ、うん、へえ。でも、うん、自分みたいな扱いされたものはいないって言ってた、うん、もう随分ですか？35年くらいになる。わあ、じゃあベテランのドライバーだ。天気になりましたね、本当に。そうね、うん、綺麗だよ、やっぱり。こんなに暖かくなると思わなかった。うん、うん。何を注文なさったんですか？ん？何を注文なさったんですか？メンチカツです。メンチカツ、お好きですか？はい、好きです。じゃあ、お見舞いに。以前だけど、やっと目開けたと思ったら、またすぐに。そうだ。さっきの足はどこに行ったのかな。なんで違うんだこれ。なんかあるからね。いらないんだもの、土地も、うん、狩猟民族だから。あ、そうですよね。だけ作って、うん、あれすればそれでいいことだからな、うん、だからその後から来た和人が、うん、結局そこら辺その堤防の土のいいとこで生えているけども、たまたまやっぱり水にやりすぎられてるわけなんだ、うん、それでもそういうとこでいる連中は、シャムラはもうちゃんと白い米の飯を食って、うん、もちろん早くからそういう生活をしていたわけです、うん、昔のそのアイヌっていうのはこの間も言ったと思うけどね、うん、自分の子供も子供を制限する時代でないから、3人も5人も10人もいるうちザラなんだ昔ね、うん、それで自分の子供に食べさすのにもやっとこさっとこでも、うん、和人があっちこっちにそのまあ移動して歩く炭焼きとかってあるんだけども、その炭焼きの人らが子供3人も5人も産んで、もう今度また移動するときにいらくな、もう邪魔、まあ要するに邪魔なんだな、こと、あの悪い言葉で言えば、うん、で、アイヌただ置き去りにしたりしたら、今度アイヌはそのかわいそうだって、自分も大変ながらでももらって育てて、うん、だからもうそこら辺中にそのアイヌ語も喋れるシャモのもらいっ子っていうのはたくさんいたもんね。いっぱいいたんだ。たくさんいたんよ、うんうん、どんだけ情があったもんかな、このアイヌの人ってね。差別しないで、うん、な平等に、うん、お前もらいっ子だからとかってそういう感じしないで、でも育ってきてるから、うん、だからなんだこの人シャモだのに随分アイヌも達者だなっていう、うん、I wanted to understand how the Ainu elders defined being Ainu. Ainu の人と結婚したら、半シャモって、Ainu半分、シャモ半分の子供ができるべさ。そしたらその人はシャモなのかアイヌなのかどっちになるんですか？半々だな。ああ、子供がシャモと結婚したらほとんどわからんな。うん。ああ、アイヌと結婚してもまだアイヌに戻る。
えはうん、だけどもまず1回2回3回になったらもうほとんどわからん、うん、だからねもう100年も経ったらアイヌの人わからんでねばかいなくなるんでねばか、うん、いやいるけども、うん、本当にアイヌの顔したものはいないな、うん、じゃあアイヌの顔っていうのはどういう特徴があるんですか。まあくどいちゅうかくどいなちゅうかバタ臭い、まあ、こんな顔だじゃあ俺はトメさん見ればわかるべやん、ね、うん、でそれでもね、うん、うちの母親っちゅうのはね、うん、反射者なの、うん、父親はアイヌだから、うん、生まれたらこういうものが出る。うん、じゃあトメさんは4分のアイヌが戻るの4分の3アイヌ、うん、うん。だから自分の父親は秋田だ秋田だってよくばあちゃん言ってたんだ、うん、だって秋田からまあ昔流れてきたもんだと思うんだ。だからそれの兄弟とかなそういうものも名もわからね。だからねまずで門別あたりはねその混じるのが早かったの。門別の行く地勢あたりは、うん、やっぱり浜近いからそうさ混じりが多かったってこと、うん、だからこう見たって前、アイヌの名字だってこう見たってアイヌに見えないのいっぱいいるんだよ、うんうん、じゃあアイヌになるにはやっぱりアイヌの血を引いていないといけないっていう。そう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 。One night, Mr. Kawanano took me to a house of his friend, Mr. Sohichi Kawanano. Sohichi-san used to be the president of the Biratori branch of the Hokkaido Ainu Association for a long time. どれくらい血が入ってたらアイヌ協会に入れるんですか？やっぱり6割くらい入ってねばダメだね。うん、じゃあじいちゃんばあちゃんがアイヌとか、うん、それとか、じゃあシャモは入れないんですか？シャモはダメ。だから、うんうん、何割か入ってるっていうのは、うん、一時は入れるけども、うん、流れが続かないんだよね、うん、でそれはどうやって決めるんですか、入れるか入れないかっていうのは。それはやっぱり本部の方でね、うんうん、戸籍見て。そう。じゃあアイヌの血が半分入ってればもうそれはいいんですか。半分入ってれば通過する、うん、じゃあ4分の1は4分の1、うん、まあ4分の1も通ってはいってても長続きはしない。道から補助を受ける、うん、たあの申請するしても、うん、確認のために、うん、例えば俺の親のまたの親もな、うん、亡くなっていない3代ぐらいの前のからこう、うん、あ戸籍商法っていうのか、うん、でも戸籍にはアイヌって書いてありませんよね。アイヌっては書いてないんだけどね、うん、名前でわかるのかな。名前見ればもうアイヌだっていうのわかる。名前だしね、うん、そういったあのカタカナが多いんだよね。へー、戸籍、うん、昔のこれもね、うん、カタカナが多いからね、うん、もうこれはもうアイヌだってすぐわかる状態なんだ。へー、うん、じゃあそのお母さんが日本人でもアイヌにもらわれてきたらその人はアイヌってことなんですか。もらわれてくるとやっぱりそういうことになるべな、うんうん、だけど昔からよく言うそのね、日の毛と女毛ないうちは寂しいもんだよって、あの昔の年寄りは言うの。だから場を大事にせっていう意味なんだよそれは。
婦円満の秘訣は何ですか？喧嘩すること。一番喧嘩の原因っていうのは、うん、やっぱり生活力に大変な時だとかってそういうよくあるわな、はい、その頃そういうことはもう別にそんなにな、うん、これが当たり前の時代だったから、うん、大した苦痛もなく乗り切ってきたということと、カレーライスを作ります、はい、もう何もわからんうちに子供6人もできた。一番苦労したのはうちのやつさ、やっぱりな、うん、子育てっていうのは大変なもんだ、うん、で男っていうのは案外無責任なもんで、うん、子供できても俺は働けばいいだけだっていうだけな考えてるけども、うん、その細かいとこまで気使わんのが男なんだよな、うん、とそうすると女はそれだけ苦労するっていうことなんだよ、うん、でも女もまた当時の今と違って今の人らは耐えられなくて、うん、ね、ちょっとしたことも耐えられなくて理由のあだこだ理由つけて離婚するけども、うん、当時の人らはそんな簡単に離婚する人はいない。みんな貧乏人だとか子供子育ての苦労なんて当たり前のみたいなだわけだからよ、うん、これからも二人は道を作り続けます。一日のみんなの、うんうん、健康、はいですね、毎日なさるんですか？はい、毎日やってます。だったらできないけどね、うん、冬は何？あの寒いから、うん、いや私こんなことしてなかったんだけどね、うん、そうするとあの、うん、粉の石鹸使ってもね、うん、溶けやすいからって言うんで、うん、ぬるま湯を作って、うん、最高の座に登り詰めてください。その約束は果たしてみせよう。これは何年ぐらい経ってる洗濯機？これね、うん、ついこの間買ってきたばっかりなの。あ、そう、うん、もう石鹸入れたから入れていいよ。はい、わかりました。ありがとうございます。匂いも斜め。だからそれも聞いてね。それも聞いてね。うん、困った話だなおい。行かないよ。後から言ってきたってもう行かないもん。宗一さんは何を今飲んでらっしゃるんですか。これかい。うん。いやこれ水。水。うん、あ、お酒かと思った。ワッカって言うんだ。ワッカって言ったら違うよ。お水じゃないですよ。え、お水にまたお水入れるんですか、じゃあ。いや、それは焼酎入れてる、ね、焼酎を水を入れて薄めてるの。焼酎ですか。
なんか昔話聞いたけど、なんかアイヌの人ってお酒が好きなんですって。好きだっていうより、まあ、うん、それはやっぱり まあ、あったことには間違いないけども、うん、好きだとか嫌いとかってね、うん、やはり俺昔、まあ、随分飲んべはいたけども、やっぱり、なんていうかな、やっぱりこれに頼るんだろうな、男の人らもね、うんうん、まあ子供6人いたけども、子育てするために大酒飲みだったけど、酒も断った、タバコも断った、そして子供の教育って、もう高校ぐらいの教育にしてもそこまで入れられないうちに自分が病気して何もできなかったとか、事故を起こして死んだとかって言ったら、子供らに対して無責任な親になっちゃうっていう考え方から、自分の考えで、まあ42歳の年3月15日の晩に隣の親父と一緒酒一緒飲んでヘトヘトなって、その具合悪さを理由に酒もやタバコも一緒にやめたって、ピタッとピタッと。これは誰も真似できない出来事なの、うん、みんなやめてもまたぶり返して、その人らみんな死んでしまったの、うん、この部落でもいっぱいいたの、うん、そしてわざわざ病院行って飲まない薬飲まされたり注射されたりしたんだけど、うん、で帰ってきたら1週間も経たんうちまた飲み返して、うん、その人らはみんな30代40代で死んでしまった、うん、だけど俺は自分の意思で乗り切ったから、うん、体調がビッとしてるから、うん、この80歳になってもこの通りバリバリってやっぱりだってそれしかだって楽しみがないようなもんだもん。そうさ、うん、例えば和人が来たからね、あれだけど、うん、その以前は、うん、アイヌは独自の自分たちだけの自由な生活してきたわけだから、そしたらそんなにあることもないば、食べるのに鹿取ったり熊取ったり、あとは山菜取ったり、冷え稲首を作って、それで生活してきたでしょ、うん、だからどぶろくっちゅうこういうものはもちろんないんだから、うん、どぶろくを作ることを覚えてたから、うん、どぶろく作ってそれを飲んで暮らしたと。で普段日頃暇だから人か何人か集まればみんなで飲んで騒いだというだけのことで、和人だって同じなんだよ、うん、和人だってアイヌ以上に酒好きなやつがたくさんいるわけだから、うん、でそういう人いるけども、うん、アイヌを目立つもんだから、うん、アイヌは特別酒好きだようなこと言うけども、うん、そうでもない飲まない人だっているわけだからな。昔はさ、まあ、確かにその飲んだことも悪いんだけども、まあ、飲んでね、うん、酔いすぎて歩くの頃ね、あの和人の人はそれをうまく利用しちゃったわけだ、うん、ということはさ、おいあいつ飲んで歩いたぞ、うん、おいあそこ飲んで、おいそこ飲んで通って行ってから酔っ払ってるからさ、そこへ帳面につけておけ、あー聞いた、一緒つけておけ、ね、うん、もうこれをやってね、うん、そして和人の人らは金儲けをやっちゃったわけ、あそれ聞いたことあります、うんうん、だからこの和信さんのいるね、あの匂い当たりだってさ、うん、昔の財閥いるけども、うん、みんなそういうことで成り上がっちゃったわけだ、うんうん、そうなの、うん、そして後で支払いできないもんだから、じゃあその分、その分としてお前の土地をこせ、うん、大正の初めかぐらいによそから移住してきた人らだって言うんだよ、もともといて持ってるんだら話は別だけど、うん、そういう人方がもう全部その一人親分がいて、その親分に連れられて来た4組か5組みんな地主になっちゃった。
民族的なあの原名の発音となるとクオピラ、うん、でそれはどういう意味ですか。その意味は、うん、ちょっと皆さんみんな誰これ、はい、向こうの景色風景を見なさい、うん、こう湾曲してるでしょ、うん、斜面がこう湾曲になってるでしょ、はい、弓の形をしてますよという、うん、ね、空というのは弓のことだからね、はい、弓の形のした斜面ですよということ。へー、あれがこの地区の原名なの、はい、地形でね、はい、名前を考えて命名してると。それでね、何万年も変わらない流れっていうのをこの獅子に向かされ川の中でここ一箇所しかないわけ。ディラトル町の原名がこのピラウトルから始まってる。ピラウトル、うん、ピラウトルから和人的な発音のためにディラトル町だけど、本来はピラウトル、その由来の地名がここですよということを教えたくて言ってみて、うん、岩と岩山、岩山の間。あ、岩山の間。まあ70何年も前の話だからね、ここで祖母とこれ河原で畑に使うその道具としてピパ河真珠を取りによく来たのさ。秋には鮭も遡上するけど、ヤマベとかイワナもね、ここに住んでるから、だから餌も豊富だ。だから、まあ、その当時だから川も綺麗だし、農耕地がないからね、あの川が川真珠もいたということだ。今でもその河口ではあのちょっと内緒で鮭を捕獲してる人もいるようだ。密漁というのはね、うん、それは法に触れないとは言えないけどもね、これだと法律の世界民族問題になっちゃうからだけども、アメリカの場合は何分の1かあのインディアンの方に認めてるでしょ。日本は遅れてる、うん、何分の空き家を認めても申請を起こさなきゃならんことになってる。どういう動物とか取って生きてらしたんですか。鹿、熊、うん、あとちっちゃいやつったらウサギとか、ね、キツネももちろん食べた。え、キツネも、うん、食べる。殺して食べるったってちゃんとね、うん、お祈りをして、そうやってまあ立派なもんだ。どういうお祈りをするんですか。いや、何とやってるか知らんけども、うん、とにかくね、まあ
食べるからぐらいのお祈りしたり、うん、悪かったのかいいかったかっていうかそんなお祈りももちろんちゃんとして、うん、お祈りっていうのはね、うん、動物に対してそのお前はこれから 神の国さえ行くんだって立派な神さえになれよっていう言葉をああいうの方で、うんうん、発して、うん、そしてそれ送るの、うん、ほら全ての動物にでも、まあ、植物でも何でもだよ、うん、愛のあの感謝の気持ちはそれで、うん、例えば山菜取りに行ってもみんなこう、まあ、無事に全部取らないってことないね、あのみんな怪我もないで無事に取って帰れるようにっつって、うん、焼酎ちょっとこうちっかしらちっかって神さんに捧げてる、そしてそれから始める、うん、それはもう全てに愛のはそういうことだから手たまって食ったりはしないから、うん、みんな感謝の言葉を述べて、うん、そしてから食べる。どうして全部取らないんですか？あの山菜かい、うん、山菜全部取ったら後に入らないでしょ、うん、だからこう5、6本入ってたらあの小ごみか、うん、まず半分ぐらい取るから、うん、6本あれば3本だけ取って3本残して、うん、そういう食い方するの、うん、取り方、うん、な全部根っこ切り全部は取らないの。The Ainu elders were children during World War II and the time of the Japanese Emperor Hirohito. At the Soma Shrine, Mr. Nabesawa spoke of one of his memories.その当時はこの周辺は素晴らしいあの桜カリンパの木がいっぱいあった。そうすると大本営発表といってね、当時日本のもうやがて軍国主義的な政治になったもんだから格好のいい話が非常に多かった。鬼畜米英、そして戦闘機は何機撃墜しました、戦艦は何隻撃沈しましたという格好のいい話ばっかりありましたけど、実際はもうその当時はみんな日本の国民はみんな洗脳されてるからそれが本当の話と信じきっていたけど、その実はもう昭和19年には日本はもう敗戦の方に向かって下走っていた時なの。それでもだからこそ必勝祈願と称してここに上がって、私の絵描き淵たちは必勝祈願のペオタンケやったの。ペオタンケ言ったら気球を知らせるあの掛け声呼び声なんだよ。ペウタン家は主に女性の役割。そしてイカジたちはエムシカルしながら、ほっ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 、あこるあこたんとこうやって。いつもやる行事でないから60年も70年も経ってもまだ昨日のように思っております。 学校行く時だってね、うん、女学校途中こう行ったら学校正門まっすぐ行ったらまたそのねあの事務室な先生らいるとこ、はい、その道路からまっすぐ見えるんだわ。誰なんちゅんだれ、あの本家で置いてあるの保安でだかなんだか、あの警察、あのあれ昔の天皇陛下がなんかのあれ飾ってあるやつがあるんだわ、うん、はい、それさ必ず頭下げて通らなきゃねんな、うん、たらもうギリギリまであれしてるからね、はあ下駄は履かないで下駄持って走ってこうやりながら走っていけばさ校長が見てるんだな、止めってもう一回頭下げてこいって言われる、まだ戻って頭下げていくんだから、まあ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 
今考えたらまあいいような悪いようなね、そういう笑い話もある、うん、校長先生は和人だったんですか。和人和人もちろん、みんな和人、どこに文字も習ってないのアイヌの人なんかね、うん、先生なんかやらね、うんうん、アイヌの人です。あの兵隊さんに行った人っていうのはたくさんいるんですか。あのね、各私のね、差別だ云々だって言ってるけど、それでもあの戦況が悪くなるとアイヌの人もあの招集されていきました。で当時はね、アイヌの人もでもやっぱり将校とか上級になる人はまずいない、うん、それはやっぱり差別だったんですか。だろうな、まあ、学校も余計行ってないだろうけども。で、あの朝鮮とか韓国の人は兵隊中よりは軍属として扱われた、うん、アイヌはまだ一応あの二等兵でも三等兵でも、まあ、兵隊という名がついたけれども、うん、まあ、アメリカはずっともっとそのもっと民主的な国だと思うけれども、やっぱりあのこれアメリカでもこんな話、十分自分は知識が豊富でないから定かでないと思うんだけども、やっぱりアメリカでもね、米軍でも危険地帯は平均黒人兵が投入されたりって話も聞いたりするけど、ああいうのも戦場に行ってね、もう将校とか高級の立場にはなれないけども、危険な場所はやっぱり見られられたというのは事実あります。だもえ、山ぶどうってぶどうあるんだ。うん。そのぶどうの芽伸びたらね、うん、10センチくらい伸びたらそれを見つけて取って食べたりさ、うん、すっかんこって言ってね、うん、シャミのある草があるんだわ、うん、それを取って食べたりさ、うん、よくそれでも腹悪くしないで大きくなったもんだって。この茎さ、え、茎食べんの。この茎をね、うん、食べるのあんまり苦くないんだこれ。へえ。こうやって食べたもんなの、うん、子供の頃は、うん、今は食べないけど。何も苦くないよ。ふん、あんま遠く行くなよ、ね、子供でももう4年生、3年生、4年生になったら親たちに学校帰ってきたら水汲んでおけよって言われて、こう担ぎ棒で天秤棒って言うんだけど、まあ日本語ではな、それで両方にバケツぶら下げて水汲んで、大変なもんだ。あのあそこにさっきあったランプ掃除せよっていうのと子供の仕事だった。いや大変だったよ結構。これ一つ作るのにどれくらい時間かかるんですか。私手ぬるいからね、うん、一生懸命やったつもりしても3ヶ月はかかるね、3ヶ月、うん、3ヶ月でできるかどうか分かんない、うん、まああのおひょうのあつしの着物を作る思いしたら、うん、柔らかい楽だ、うん、でもなんか何枚もやってるもんだから、うん、慣れちゃうっていうか、最初は大変だなと思ったけど、うん、何枚も作ってるうちにそんなに大変だと思わなくなっちゃった、うん。
いろいろな面でそのアイヌ文化を残そう、大事にしようっていうその機運を、まあ、盛り上げたっていうか したことによって、今までアイヌっていうのを嫌がった人も、うん、何も恥ずかしい時代でなくなっちゃったの、うん、昔は恥ずかしかったんですか、ね、いじめられる、うん、差別される貧乏人だ、うん、もう名指しで言われる、うん、その当時、うん、俺は子供の頃はね、うん、だけども俺らも大人になっていつしか茅野先生が活躍するようになってから、みんな今度はその今まで忘れていたアイヌ文化やアイヌをこれはもう復活させなきゃダメだっていう先生の考え方から、みんな今度それに賛同して、うん、みんな協力するようになってから、だんだんこのどこ行っても俺はアイヌだよって平気で言える時代が作ってくれたのは、その元祖が茅野先生だと思ってるの俺は、うん、生活力がついたっていうことだ、うん、だからお威張りしてアイヌだって言うようになったと思うの、うん、まあそれはある、うん、だ兄さんの影響もあるかもしれんけども、うん、カズノブさんだって国も食えんかったらね、アイヌだって言われないけども、ちゃんとやってちゃんと食べてね、うん、子供らもちゃんとやっていればね、お威張りして、うん、俺アイヌだって言えるので、アイヌはさ、うん、例えばさっちゃんなりね、はい、そのアイヌの歌八重様っていうのをやったらね、はい、座ってれなくなる性格なの。え、座ってられない、もう血が騒いで自然と出ていってもう踊り出す、どんな歌でも今日本語で言う歌にすれば踊り方は別々全部あるらしいけども、はいはい、アイヌはその八重様にやったら、始まったらどんな踊りでも適当にやるのがアイヌの、うん、そうやって大騒ぎして楽しんでる、うん、大体みんな踊り座ってるの方がかっこ悪くなるのへえ。いや子供の頃から見てるからね、はい、だから踊りは自分で、私は踊らないよ、暑いたいからは、うん、昔は踊ったよ、和信さんと輪の中に2人で踊ったりしたら、もうほんと素敵だったのは私は足痛くなったらこの頃、いやーな、足痛くなかったら和信さんとまだ踊れるのにと思いながら見てる、うん、俺は大好きなのさ、うん、そういうの、うん、だからもう一番先に出て行ってやるタイプ、はい、で輪を作る、うん、みんなに呼びかける、うん、うへっさうおほいほいやうおほいへっさうおほいへいやうおほいへっさうおほいほいやうおほいって、うん、ああ楽しそう、うん、あの立ってるから腰にこう手当てて、いてうえりてんじて、いや新年会とかね、いろいろなんかね、うん、うん、なんか余興とか、な余興ってあんまりないけどね、はい、文化祭のね、はい、うん、あれがシシリムカ文化祭があるとかね、はい、やっぱりね、うん、そういうような時にほとんどする、まあ総会、春に総会だとかやるでしょ、はい、それあいくに懇親会やるから、その席上でやったりさ、はい、この注文する人はどういう人が多いんですか、やっぱりアイヌの人が多いんですか、うーん、これはね、うん、でもこれできたら、うん、私が作れるうちに、うん、父さんの着物もう一枚作ろうかなって思ってるんだ、うん、これどのくらい持つんですか。そんなに前それこそ洋服みたいにいつも着るわけじゃないから、うん、結構長持ちはすると思うけどね、うん、たまにしか着ないんだ、1年に何回とか。そうね、なんか行事ある時しか着らないから、うん、これミシンで作ることはできないんですか。ミシンではちょっと無理だと思うね、暑すぎて。いやそういうこともないけど、うん、
ぱりアイヌの伝統かな。そうね、うん、まあ、手作りして初めて与えあるもんだと思うんだけど、うん、あ、指に何つけてらっしゃるんですか。あのね、うん、これはサラテカワっていうの、うん、これはあの縫い物するときに、うん、針をこうやって当ててね、うん、そしてこうやって縫っていくから、あ、うん、力いるからね、うんうん、そしてこっちが指抜きっていうの、うん、だから一日のうちに半分も仕事してないと思うよ私は、針仕事は、うん、でもアイヌのそういう踊りとか歌とかをずっと続けていく上で難しいことっていうのはありますか。やっぱりね、踊りっても私らはアイヌ教室だから一応みんな勉強するだけで、うん、の踊りとかは保存会の方でやりますのでね、うん、まあ保存会の場合も私も保存会に入っているからあの踊りはしないけど声を出してお手伝いする。結構今ね若い人らもそういうの参加したりして、うん、でもやっぱりだんだん薄れていくと思うよ、うん、まあ年寄りもね、私らはもう年寄りだから目の前にあれだけれど、まああれでないの、みんなが頑張ってやっていけば、うん、年寄りいなくなってもやっていけるんじゃないのだけど、うん、あとテープで残ってるからさ、うん、そういうのでやれるかもしらんけど、まあ俺らの代だけでねえかなと思うよな、うん、The new generation is interested in maintaining the old-fashioned Ainu craft and artistic traditions. Motoko and I visited Mamoru's shop, where he uses the traditional Ainu art of wood carving to make me a coaster. Konnichiwa. Chataku desu ne. Chataku.でもいいんだけど、うん、あの左右対称とかね、うん、まあ、昔の人なりにで、それに沿ってAnd the new generation is making its mark in politics. Mr. Kayano's son Shiro talks about the Ainu ethnic party and why it exists. この辺もね、本当は富の再分配っていうやつね、それも日本には必要なような気がするね。日本はそういうのあまりないんだよね。だから明確にね、貧富の差っていうのはないけども、本当にお金持ちはお金持ちですよ。それで本当に、まあ、困ってるっても日本の場合はその生活保護っていう制度あるから、本当に生活困窮してる場合はね、その生活保護によって救済されるけど、まあその大多数の人はもうやっぱりいわゆる中間層っていうのかな、そういうふうに構成されているような気がします。日本の場合はね、ひどい状態になっても物をさ奪い合ったり、どっかの店を襲撃したりっていうことはしないよね、うん、それはやっぱり素晴らしいことだと思うよ。アイヌ民族という立場で考えるとね、やっぱり日本における少数者だし、その少数者っていう意味ではやっぱりその力がね十分発揮できてないというか、その例えば国政にね、代表を送るという場合でもやっぱり選挙で勝ち抜かなきゃいけないわけで、勝ち抜くためには人がいなきゃいけない、賛同してくれる人がいなきゃいけない。それについてはまだ我々の活動としては十分ではないので、我々の考えをね、こう理解してくれる人をたくさん作って、まあ
一番実現しようと思っているのはやっぱり多民族国家社会だということを、日本国内の国民のみならず外国の人たちにね、日本にはアイヌ民族という先住民族がいるんだよということをね、知ってもらいたいということを考えています。Sooner or later, all good times must come to an end. But there were prayers to be said before I could travel. こんにちは。サポ一番消して。つらまして恥ずかしいよ。一つしなかったらもう。ああ、するわ。暑くて。On the day before my departure, Mr. Nabezawa, his wife, and friends performed an Ainu ritual of bon voyage for me.Mr. Nabezawa is dressed fully in ceremonial Ainu clothing and wearing sapanpe, a headdress. Minnetura Yuko Ijarepa Okerewa no Yuko Chikaoshi Honto Mota.ネトラ一番アップの歌コンカメラ。Mrs. Nabezawa dressed me in an Ainu kimono and headband with traditional embroidery. I joined in the ritual. I'm splashing sake from my bowl.I don't drink, so I pretended to drink the sake. Tane okerewa no Nishpa utara, inne utara Yairai kere Yairai kere Tane Icharupa okerewa no Minasan no So Tomo ni6つのお供えを終わりました。ゆっくり近うし本と思った。この血の道でゆっくり近うしの麓で私たちはお祈りを捧げました。On my final day, I must say goodbye to my friends, the Kawananos. Yeah, I like it.
ほいやおほい。